こんにちは霊夢です。こんにちはマリサなのぜ。今回は前回の舞台イベントに続き敷き事務イベントなのぜ。敷き事務？敷き事務って何なの？マリサ、敷き事務っていうのはな、事務指揮官用のことなのぜ。へえ、だったら事務指揮じゃないの？事務指揮でもいいんだけど、語呂が悪いから敷き事務って呼んでるんだぜ。なんだ、そうなんだ。それで普通の事務とどう違うの？素事務よりも機体性能が上がっていて、二刀流の格闘が使えるようになってるのぜ。それじゃあプロガンみたいだね。まあ似ているのは二刀流ってところだけだけどな。敷き事務お弁当ってことは二刀流お弁当ってことだよね。つまり今回はお箸を両手に持って食べるんだね。霊夢、大丈夫か？オッケーオッケーだよ。みんなの分も割り箸持っていくから。じゃあ霊夢、割り箸持ったら出撃なのぜ。了解了解。出撃準備が完了しました。発進どうぞ。1回目のマップはオデッサ港岸基地なのぜ。各員攻撃開始。敵を近づけるな。出演する部隊員の方は005さん、ナッカさん、ネコーさん、ソレソーちゃんさん、ユファーさんなのぜ。では霊夢、いつものようにカメラマンよろしくなのぜ。了解だよ。これが二刀流ってやつだね。初動は全員敷き事務で出撃しているのぜ。どれどれ、振ってみようかな。なかなか、かっこいいじゃない。少しだけ、二刀流タイム。指揮官から指示が届きました。1回目は副隊長の005さんを中心に動くことにしたので。はい、カメラマンをしているとね、マップは見ているんだけど皆さんの数字を追いかけるのに精一杯で、戦況がよくわからないんだよね。なので次にどこへ行けばいいのか、指示できる人がいると助かるので、ということでお願いしてみたので。ここは厳しすぎて皆さんをうまく映せないね。わあ、盾が消し飛んだのぜ。あー、ないよ。どうしたのぜ霊夢。だからないんだよ。何がないのぜ？割り箸だよ。今の衝撃でどこかの電池落としちゃったよ。これじゃあ二刀流お弁当できないよ。そこはいつものように編集でなんとかしておくのぜ。本当に？霊夢は撮影に集中して大丈夫なので。了解、そうするね。この後カメラマン死亡によりズーム付きカメラになったので、みんなの仇は取るからね。005さん、ナッカさんをズームしちゃうよ。指揮官から指示が届きました。それそうちゃんさん、ユファーさんもズーム。敵のミノスキスキー粒子散布により、あとは一時的にレーダーが無効化されます。残ってるので。了解、ネコーさんどこですか？
よ。これで全員映ったね。敵エースの撃破に成功しました。敵がいるのぜ。了解、対応します。まずいよ、リロードしちゃったよ。ミノフスキー粒子量減衰、レーダーが回復しました。お見事なのぜ。そしてみんなで核の護衛任務。各員の援護をお願いする。敵本拠点は今すぐそばまで来たので。敵軍戦略兵器が発見されました。戦略兵器の軌道が確認されました。ところがここで事件が。軌道できたと思った核が起動してないので、原因はわからないけど、ゲーム上のトラブルみたいだったね。トラブルもあったけど、1回目はこんな感じだったので。出撃準備が完了しました。発進どうぞ。2回目のマップはタクラマカン砂漠なので。指揮官から指示が届きました。攻撃開始。敵を近づけるな。出演する部隊員の方は凌介通さん、ナッカさん、ネコウさん、それそうちゃんさん、ユファーさんなのぜ。地下の拠点4を制圧に来たよ。制圧完了。さらに奥に進むので。まだみんな無事だね。おっと、敵が仇は取ったので、ナッカさんも全然復帰。ありがとう。さらに奥に進みます。なんか探検隊みたいだね。しかしその後誰一人として戻らなかったので。探検失敗。凌介くんさん発見。あの機体は、ただいま修理中。隔離、無理はするなよ。他の皆さんは、ちょっと遠いな。さらに遠いな。今回は割とみんなばらけているので、ユファーさんとナッカさんの空中シーン。ズーム付きカメラでよかったと思う場面なので。誰か修理を頼む。それそうちゃんさん発見。先行して中に入っていったので。了解、ついていきます。ところが敵が来て入らなかったので、ごめんなさい。補給艦に集まる皆さんを撮影に来たので。上から狙われてるよ。自分エース機は撃破されました。そして乗客エース機で補給艦を破壊しに。補給機が破壊されました。
きながら、あっぱれだったのぜ。拠点1付近で、1回目に出演していた、005さんと待ち合わせ。いたよ、制圧中だね。敷地の品質が高い、制圧中。あの機体は悪意、無理はするなよ。呼吸器が破壊されました。また、探検隊だね。の援護をお願いする。そう、またしても誰一人として、帰ってこなかったので、今度は、拠点後からの探検。今度は、うまくいくといいね。敵の見づらい、こんな場所こそカメラガンが活躍するよ。ズーム付きカメラとしても活躍。さらに奥に進む探検隊。支援機だったのを思い出す霊夢。ありがとうございます。呼吸器が破壊されました。ありがとう。わあ、カメラマンの身を撃ち落とされたのです。そしてその後の探検隊の消息を知る者は誰もいなかったので、探検って難しいんだね。2回目はこんな感じだったので、出撃準備が完了しました。発進どうぞ。3回目のマップはベルファストなので、攻撃開始。敵を近づける。出演する部隊員の方は凌介くんさん、ナッカさん、005さん、ユファーさんなので、3回目も005さんに招待内の指示をお願いしたので、指揮官から指示が届きました。このマップの本拠点 A から拠点3までの道のりは複雑だよね。未だにどの道が早いのかわからないよ。指揮官から指示が届きました。みんな通ってくる道が違うせいかバラバラになっちゃったね。拠点3を巡る道なりの攻防。舞台員を探す霊夢。ありがとうございます。みんな下にいるみたいなので、了解了解。ナッカさん、凌介くんさん発見。ここで、005さんから、緊急不当の指示が。
エースから再出撃して、拠点を見つけたのぜ。拠点後の奪取成功。指揮官から指示が届きました。しかしながら、カメラマン突然の気絶。自分に感謝です。無事に撮影続行。しばらく拠点後の防衛に当たります。マックではみんなここにいるけど、上と下に分かれてしまっているので、うまくみんな映ってないな。龍之介さん、文字だけの出演。再び005さんより、拠点1、ダッシュの指示が。みんなでダッシュに来たよ。指揮官から指示が届きました。ダッシュ成功。ここはカメラマンよりダッシュを優先させたので、指揮官から指示が届きました。ユファーさん発見、増えていきます。あの機体は無理はするなよ。わあ、ついていけなかったよ。ナッカさん発見。修理を頼む。しばらくストーキングしてみます。大敵がいるので、もう一発、さらにもう一発。いただき。ナッカさんを見失い、皆さんを探してうろうろ。ローステップさん発見。今修理しますよ。ありがとうございます。005さんも修理します。しかし周りは敵だらけに。5、3回目はこんな感じだったので、後継者のあるベルファストでは皆さんを探すのが難しく、これ以上はうまく映らなかったので、私が不慣れなばかりに。さあ、霊夢、こたつ部屋に戻るので、出撃する機体を選んでください。霊夢、お疲れ様なのぜ。私は大丈夫だよ。それより、最初に割り箸落としちゃったから二刀流お弁当できなかったね。まあ霊夢、そこは編集でなんとかしておくから大丈夫なのぜ。本当に大丈夫かな。俺を信用しろって。うまく編集しといてね。
そんなことより霊夢。次回は、座談会なのぜ。サナエの企画書、覚えてるのか？覚えてるよ。確か。座談会、前日の夜は、薄着にて、おへそを出して、お布団を、かけずに寝るべし。かっこ、良い子は、絶対に真似しないでね、かっこ閉じ、だったよね。そう、その企画書だよ。これを実行したら、風邪ひいて、当日、座談会に、参加できなくなるのぜ。でもサナエが、人生をかけた企画なんでしょ？だからさ、レイム、ちょっと耳を貸すのぜ。なに？こちょちょっちょのひっそひそ。それで大丈夫かな？でも、風邪ひきたくないだろう。うん、ひきたくない。座談会、出たいだろう。うん、出たい出たい。じゃあ一緒に、この計画実行しようぜ。本当に大丈夫かな？絶対大丈夫、俺が保証するって。了解だよ、マリサの言う通りにする。よし、じゃあ霊夢、座談会頑張ろうぜ。うん、楽しみだね。それでは皆さん、この辺で。ご視聴ありがとうございました。次回の座談会では、サナエの裏を描くよ。サナエの背中を描くってこと？